Stream さん、おかえりなさい。Welcome back to ラバラバスターズカフェ。It is time is now 3:24 in the morning。皆さん、Good morning、おはようございます、おはようございます。おはよう、おはよう。なあ、もう眠たくてもね、薬飲んで寝れないって最悪っすよね、本当。おはよう。何のために薬買ってんでしょみたいな。だったら薬買わない方がいいんじゃないかなと思っちゃいますよね。マジで。で、原発やばいっすね。海洋投棄。マジで。僕の誤認逮捕はどうでもいいんですけど。カナビ、体調すごいいいですよ。カナビドール。やっぱ、すごくタバコ代わりになるんで、やっぱ禁煙には向いてますね、これね。皆さんもぜひ禁煙したい方は、CBD オイルがおすすめです。オイルっていうか CBD おすすめですよね。ファイブストリームさんね。おすすめだと思います。クリさん、こんにちは。ね、おすすめですよね、禁煙したい方はね。これなんだって、ベープ始めてみたいなとかっていう方にもおすすめですよね。ただ僕の不安奥さんに何か言ったんでしょう。禁煙中というか禁煙目指そうかなというか、今朝までタバコはないだけなんですよ。あと2時間半ぐらいからタバコないんですよ。ヤニ切れなんでこれ吸ってます。タールニコチン入ってないですよ。入ってないですよね。ちょっと詳しくはね、 CBD って調べてほしいんですけど、タールニコチン入ってないです。物によっては入ってるけど、基本的にタールはニコチンは基本的に入ってないですね。これはですよ、皆さん。よいしょ。こういうのですね。かわいい、とてもジャケットは。ふむふむふむ。もしタバコ吸ってて嫌だなみたいな方いたら、こっちの方が全然いいと思います。これでなんとかなります。僕はなんとかなってます。タバコの量も1日半箱以下に減りました。半箱以下に。1箱減ってちょっと減りましたね。味とかはもうあるやつ、フレーバーもある。桃味、何味っていっぱいあるし、これは全然味ないやつなんですけど、普通の。濃度が一番高いやつ。これは結構高いです。一つこれで、これはなんていうのかな。元の、まあ、タバコでいうとこの葉っぱみたいなもんなんですけど、これはこういうね、結晶になってて、なんか誰かのあれみたいですよね。歯垢みたいな感じ、歯みたいな感じですよね。これで、これが1万円ぐらいするんですけど、長持ちしますよ。長持ちする人は半年とか持つみたいですね。そう考えるとすごくタバコより安いっていう、いいとこあります。私はチャンビックス、そうなんですね。そう、こんなのも最近あります。結構日本全国あって、東京にはいっぱいショップあると思うので、ぜひぜひ。金沢にも一軒すごいいいお店があって、そこでいつも僕お世話になってるんですけど、ベイプ金沢っていうところで。新潟とかにもありますね、多分ね。CBD、ぜひ。If you wanna try, it's the best. It's the better for your life. Memora D5, you need life.声出ませんよ、今日。本当に。なんでだろう。わかりませんけれども。渋谷ジッピー、ジッピーね。ああ、懐かしいね、ジッピー。行った、よく。ない。ちょっとなくなるのが僕の場合早いっていう。いつも吸ってるから、ヘビースモーカーみたいに。いつも考え事しながらスパスパ吸ってるから。それでちょっと、大変です。ねえ、ファイブさん、これってさ、汚れてくるじゃんか。これは普通に掃除して大丈夫なのかな、アルコールで。この部分。それ大丈夫なんかな。大丈夫だよね。多分大丈夫。
最近、クレムちゃんもちゃんありがとうございます。チャンピックスチローっていうのもあるんですね。どんななんだろう。興味あります。副作用が強いのは嫌ですね。本当に。勘弁してくれーみたいになりますよね。こうやって取って、それをここに入れて、で、刺して吸います。充電はしっかりと。あ、そうなんだ。あ、リキッドか。リキッドか。そっかそっか。ベポライザー使わないんだ。バポ使わないんだね。オッケーオッケーオッケー。そうそう。もし知ってたらと思って聞いてみました。ファイブさん。そうか。これはバポライザーになるのね。やばそうな草っすね。バカだ。バカ草じゃねえよ。CBD だよ。やばそうっすよ。飛びますよ。飛びよ。飛ばねえよ。全然。面白い。草だと思ってんだ。違う違う違う。草は草でも CBD。おしろした。CBD の、今回は CBD のおかげですよ。とりあえずあの先輩が、先輩のプロデューサーが買ってきてくれて、お前これでも吸っとけっつっていいと思うから、つって言ってくれました。僕はあの、行きたいなって言ってたの知ってたんで。ベープショップ。縦の糸、毛糸は、糸じゃなかったっけ？落ち着いたみたいね。うん、落ち着いた、ありがとう。ごめんね。いろいろ心配して、心配させて。奥さん泣かすなよ、ほんとだよ。っていうか、泣いてたんだってね。俺全然覚えてないんだよ、何配信で何言ったか。昨日、配給のこと覚えてないの。薬を間違えられちゃって、医者に。間違えられたとか、勝手に変えられて、全然もう余計広くなっちゃって。本当だよ。マジで。いろいろあるよ、でも。